ニューシラは GNU プロジェクトにより作成されたモジラ z アプリケーションスイートのフリーソフトウェア版である。モジラ自体はフロスを制作しているが、クラッシュ報告を行うトークバックというプロプライエータリーソフトウェアが含まれていること、またプラグインにもプロプライエータリーソフトウェアが含まれていることがニューシラの開発の理由にある。派生的ソフトウェアではあるが、ニューシラとモジ d プロダクトは 将来におけるリリースを同期させ、コードの再利用を促進するために、MPL1.1、GPL2.0、LGPL2.1 のトリプルライセンスを採用していたが、MPL2.0 単独ライセンスに移行している。GNU プロジェクトは、ニューシラから、GNU Ice Cat という文字ら、Firefox の派生ウェブブラウザの開発に、すでに移行している。本来は、 GNU アイスウィーゼルと呼ばれていたが、デビアンによるアイスウィーゼルとの混乱を避ける目的で2007年に名称が変更された。ニューシラアイスキャットハットリアイスウィーゼル。ありがとうございます。